はい、こんにちは。今回は簡単なスクイーズの紹介をしたいと思います。最近作ったスクイーズでもあります。最近作ったスクイーズはこちらです。こんな感じのスクイーズです。中にスポンジが入ってて、ランチパックのパンみたいなものです。ただリフィルに何にもならなかった。何にもしてないスポンジを入れるとこんな感じで弾力がすごいあります。で、リフィルにスポンジを入れてここを閉じればすぐできるので、皆さんもぜひ作ってみてください。リフィルは普通のコンビニじゃない、ピアゴとかに4ポケットリフィルありますよね。まあどこにでも売ってると思う。100均は売ってないけど。4ポケットリフィルのところを切って2箇所開くようにするんですよ。そこの中にスポンジを入れて閉じて、両方閉じたらこんな風な感じになりました。別にこれを作るって目的じゃなかったです。クッキーを作ったんですけど、クッキーを作ったついでに乾かしてるときめっちゃ暇だなと思ってスポンジをこの中入れてみたらすっごい弾力があったんですよ。で、作ってみたらこんな感じに弾力があったので、これは大成功でお気に入りだなと思いました。最後まで見てくれてありがとうございました。バイバイ。また見てね。これで終わります。